What you see here is a very mysterious painting or work by a painter named Ferdinand Coleman in 1880. The title of this painting is Cain Fleeing Before Jehovah's Curse. Again, the title of this painting is Cain Fleeing Before Jehovah's Curse. One thing to note here is that Ferdinand Coleman clearly stated Jehovah in the title. Jehovah is King Anu of Anunnaki. Then, anyway, Cain is depicted here on the right side of the picture, and on the left side of the picture is Cain's wife, Awen. ここに一枚の絵画があります。フェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いた作品です。タイトルはエホバの呪いの前に逃げるカインとなっています。繰り返します。タイトルはエホバの呪いの前に逃げるカインとなっています。ここで注意したいことは、フェルナンド・コーマンはタイトルの中で明確にエホバと述べている点です。エホバというのはつまりはキング・アヌ、アヌ王ということになります。となると、この絵の右端、先頭に立っているのがカインということになります。そして中央で台に乗っているのがカインの妻のアワンということになります。広し林、浜松シティ、ジャパン。But please take a closer look at the picture. Awen holds two toddlers in her lap. Who are these two toddlers?が、その絵をよく見てください。アワンは二人の幼児を膝に抱いています。これら二人の幼児は一体誰なのでしょうか。 A hint to solve the mystery is in a Sistine Chapel ceiling painting. It is a painting entitledExpulsion from Paradise, which is said to have been painted by Michelangelo Buonarroti. Two pairs of men and women are depicted in this picture. One pair on the left is depicted, and they are Adam and Eve. The fig tree and its fruit are its proof. However, another pair of the right side,depicted in it is not Adam and Eve. The pair is Cain and Awen. I will explain it in the following videos, so please watch it. However, it should be noted here that it is generally explained that the pair on the left is Adam and Eve, which is correct, and they look younger.And the pair on the right is Adam and Eve also, who are exiled from paradise, but they look older. But is this explanation really correct? が、その謎を解くヒントは、システィーナ礼拝堂の天井画の中にありました。ミケランジェロが描いたと言われているアダムとイブの楽園からの追放と題された絵画です。その絵の中には二組の男女が描かれています。左側の一組は、これはアダムとイブです。イチジクの木と実が表現されています。それは間違いありませんが、より若く見えますが、その中に描かれている右側の一組はアダムとイブではありません。顔が違います。
その一組というのは、つまりはカインとアワンということになります。それについての動画はこの後につなげておきますので、どうかそれをご覧になってください。が、ここで注意したいことは、一般には左側の一組は若い頃のアダムとイブであり、右側の一組は楽園を追放されるアダムとイブであると説明されているという点ですが、本当にそうでしょうか。I, Hiroshi Hayashi, judge that the story on the right side and the story on the left side are expressed in a simultaneous occasion or at the same time. In other words,Adam and Eve on the left are being tempted by Lamia, a half-serpent witch, while Cain and Awan on the right are being attacked by a Lamia's angel at the same time. In other words, what is drawn here in this picture is Adam and Eve and Cain and Awan. Its basic composition is very similar to theCain fleeing before Jehovah's curse, painted by the painter Fernand Coleman in 1880. Please compare these two. 私、林浩司は、右側の一組と左側の一組の物語が同時進行の形、つまり同時に表現されていると判断しています。つまり左側のアダムとイブが下半身大蛇のラミアの誘惑を受けていると同時に、右側のカインとアワンはラミアの天使によって攻撃されているというようにです。つまりこの絵の中に描かれているのはアダムとイブ、それにカインとアワンということになります。そしてその基本的な構図は、先に紹介したフェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いたエホバの呪いから逃れようとしているカインの絵画と大変よく似ています。その両者をどうか見比べてみてください。 In other words, that is to say thatThe two toddlers depicted in the picture of Cain fleeing before Jehovah's curse by a painter named Fernand Coleman in 1880 may be Adam and Eve. However, this idea used to be unthinkable in the religious common sense of the time, both in Michelangelo's time and Fernand Coleman's time.300 years later after Michelangelo. In other words, the more you look at the picture of Cain fleeing before Jehovah's curse by Fernand Coleman, the more mysterious it becomes. つまり、フェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いたエホバの呪いから逃れるケイン、カインの中に書かれている二人の幼児はアダムとイブということになるのではないでしょうか。が、この考え方はミケランジェロの時代においても、またそれから300年も経ったフェルナンド・コーマンの時代においても、当時の宗教的常識では考えられなかったものです。言い換えると、このフェルナンド・コーマンの書いたエホバの呪いから逃れようとしているカインという絵は、見れば見るほど謎めいた絵ということになります。つまり、どうしてフェルナンド・コーマンはそうした事実を知っていたのかということになるのではないでしょうか。わかりやすく言えばですね、一般的にはアダムとイブの息子がカインということになっていますが、しかし実際にはカインの方が年上だということです。なおかつ、アダムとイブが
楽園を追放されたということになっていますが、実際にはアダムとイブは追放されていずですね、ケイン、カインとアワンが楽園から追放されているということです。つまり一般の解釈とは全く違った解釈がですね、これら2枚の絵の中に、つまりはメッセージとして書き込まれているということです。本当にカインはアダムとイブの息子なのでしょうか。しかしこれら2枚の絵を重ね合わせて考えてみるとですね、それはありえないということになるのではないでしょうか。つまりカインとアワンの息子、そして娘がアダムとイブということになってしまうということです。この事実は、つまりこうした絵に仕込まれたといいますか、隠されたメッセージを読み取るとですね、今までの私たちが持っている常識そのものがですね、ひっくり返ってしまうということです。そんなことをどうか考えながらですね、続く動画をご覧になってください。The land of Nod is a place mentioned in the book of Genesis of the Hebrew Bible, located on the east of Eden, where Cain was exiled by God after Cain had murdered his brother Abel. Genesis chapter 4:16. And Cain went outfrom the presence of the Lord and dwelt in the land of Nod on the east of Eden. Cain は神エホバに追放され、神の目の届かない地エデンの東のノドの地に住んだ。創世記第4章16。Genesis chapter 4:17 relates that after arriving in the land of Nod, Cain's wife bore him a son, Enoch, in whose name he built the first city.ノドの地に着いた後、カインの妻はエノクという息子を設けた。そして最初の年はその息子の名を取って名付けられた。創世記第4章17。広林、浜松シティ、ジャパン。According to the academic interpretation, it writes about this fresco by Michelangelo Buonarroti that the image consists of two parts. In the left part of it, people commit original sin. On the right side of the fresco, Adam and Eve, persecuted by an angel, leave paradise. Spreading tree separates these two episodes. However, I, Hiroshi Hayashi, am definitely convinced that this interpretation is wrong. It's easy to see if you compare the two Adams. The faces are different. Yes, the person on the left is Adam, but the person on the right is notAdam. He is Cain. Jurai no dentou teki na kaishak ni yoreba, kono Michelangelo Buonarroti no kaita e wa 2つの部分に分かれていると言います。左側半分でアダムとイブが現在を犯し、次に右の半分でアダムとイブが楽園を追放されている絵であるとです。
つまり2つのエピソードがこの絵の中に描かれているというのですが、私林浩司はこの解釈は完璧に間違っていると確信しています。2人のアダムを見比べてみれば、そんなことは簡単にわかることです。顔が違います。左側の人物は、これはアダムですが、右側の人物はアダムではありません。カインです。以上のことを頭に入れて、もう一度この絵を見直してみてください。左側に描かれているのはアダムとイブです。若いアダムとイブです。そしてその右側に描かれているのはカインです。この人物がカインであるということは、この次に証明しますが、ともかくもこの絵はですね、左側にアダムとイブが描かれ、右側にカインとその妻のアワンが描かれているということになります。つまりこの二組の夫婦がですね、同時進行に描かれているということです。つまりアダムとイブの子供が、息子がカインということはありえないということになります。右側のカインとアワンの方がですね、左側のアダムとイブよりもより年を取っているように描かれています。つまり従来の説そのものがですね、ここで根底からひっくり返されるということになります。楽園を追放されたのはカインとアワンであったということになります。According to the official website of Vaticano, it explained about one of the most well-known frescoes in Cappella Sistina by Michelangelo Buonarroti, a fresco so-called The Creation of Adam, as follows. The Creation of Adam is possibly the most famous of the chapel's frescoes.Like a touch with a finger, God gives life to Adam, made his likeness. It was painted around the year 1511, public domain. I, Hiroshi Hayashi, however, have got a quite different view and idea about this fresco, the creation of Adam.バチカンの公式ホームページによれば、システィーナ礼拝堂の天井画のフレスコ画の一枚、つまりアダムの創造として最もよく知られている絵について次のように説明しています。アダムの創造の絵はその礼拝堂の中でも最も有名なフレスコ画である。神は自分に似せて作ったアダムに今まさに指を触れ、アダムに命を与えるところである。1511年頃の作品であるが、本当にそうでしょうか。私林浩司の解釈は、
この解釈とは全く違ったものです。広林浜松セリージャパン。この左に描かれている人物はローマンカトリックが説明するようなアダムではありません。イエス・キリスト自身です。その証明をこの動画の中でします。で、皆さんをカペラ・システィーナへ案内します。このシスティーナ礼拝堂の天井にその絵が描かれています。この天井画の中心部にそれが描かれています。矢印で囲んだ部分です。この絵について公式にはアダムの創造と説明されていますが、これはアダムの創造などというような生やさしい絵ではありません。この絵の中には大変な秘密が隠されていました。で、このエポックタイムズ公式ホームページの中にそれが説明されています。この中心ですね、二人の人物が今指と指を合わせようとしているという絵ですが、本当にそうでしょうか。ポルトガル語の言語を日本語に翻訳してみました。ここが今日の最初のポイントですから、もう一度読んでみます。アダム創造の絵で、カペラ・システィーナでは最もよく知られた絵である。指を触れることで、神は彼に似せて作ったアダムに生命を与えるところである。と。左がアダム、右が神。つまりエルシャダイということになりますが、この絵を見る限り左のアダムは神に生命を与えられる前にすでに生きているかのように見えますが、それはともかくも左のアダムはこれはアダムではありません。イエス・キリスト自身です。その証明をこれからしてみたいと思います。では検証してみましょう。もう一度カペラ・システィーナの礼拝堂に戻ります。壁画を見てください。この中央に描かれている人物に注意してください。この人物ですね、まあ、神ということになるわけですけども、最後の審判をしている神ということになります。この中央に描かれている人物と先ほどお見せしました天井画の方のこの人物と比較してみてください。アダムということになっていますが、これら二人は全く同じ人物です。顔の、まあ、見る角度が違いますからやや違って見えるかもしれませんけども、細部を比較していきますと同じだということがわかります。顔というのは違いがないという点で同じと判断します。特にこの鼻ですね、そしてから鼻の穴の表現の仕方、そして髪の毛が縮れている様など、違いがないという点で、まあ、この二人は同じと見ます。角度が違ってもですね、顔は顔、同じ顔は同じ顔ということになります。ここを最初に出ますか、確認しておいてください。なお、ついでですが、ミケランジェロはシティナ礼拝堂の天井画にアダムの追放と題した絵を描き残しています。この絵がその絵ということになりますが、向かって一番左にいるのがアダムということになります。そしてその下にいる人物がイブということになります。イチジクの実と葉っぱに注意してください。で、中央にラミアがいます。そしてその左にカインがいて、その妻のアワンが
描いてあります。でその絵の中のアダムですよね、一番左のアダムの顔とですね、先ほどから紹介しています、アダムの創造の中に描かれているアダムと比較してみます。もし同一人物であるならば、アダムの創造の中に描かれている左側の人物はアダムということになります。注意深く比較してみてください。でむしろ今の絵の中のですね、右から2番目がカイン、キリストということになります。それは別のところで証明しますが、ともかくもこの人物がアダムでありイブということになります。生命の木に手をつけようとしているというわけですね。そしてラミアですね、ラミアイコールマリア、マリアというのはラミアのアナグラムです、あるいはその逆かもしれません。そしてカイン、キリストと一般設定はですね、このカインはカインではなくてアダムというふうに説明されています。アダムが追放されるところだというわけです。ところがこのカインとして描かれて、まあ、アダムとして右から二人目ですけども、人物はですねキリストの顔と同じです。いわゆるシスタン礼拝堂の壁画の方のキリストの顔と同じです。で左がアダムの追放の中に描かれているアダムということになります。そして右がですね、アダムの創造の中に描かれているアダムということになります。がこの両者はですね向きが違いますけども、見た感じ全く別人であることがわかります。鼻の形に注意してみてください。左の方は尖っています。右の方は反り上がっています。鼻の形が違うということですね。すなわち左がアダムであるならば右はアダムではないということになるのではないでしょうか。少なくともこの両者は全く似ていないということです。皆さん自身の目で比較してみてください。まあ横顔ですけども別人であることがこれで分かっていただけると思います。つまり少なくとも右側の人物はアダムではないということになります。ではこの向かって左の人物は誰かということです。その謎を解く鍵がその壁画自体の中に隠されていました。中央の人物を見てください。そしてその下に二人の人物が描かれています。この二人の人物の中に77という数字が隠し込まれていました。隠し文字です。一文字です。77です。注意深くご覧ください。そしてその77はカバラの非数学、つまり十一種ゲマトリアによればキリストを意味します。十一種ゲマトリアです。この赤い枠で囲った部分に注意してください。拡大してみます。クラシッシンプルゲマトリア77ですね。なあち77はキリストを意味します。つまりこの中央に描かれている人物はイエス・キリストということになります。 by 林博士発見です。もう一度確認してください。77ですね。キリストです。そして77は十一種ゲマトリア、ユダヤのゲマトリア、分かりやすければ暗号によればキリストを意味します。つまりこのような形で1500年後のルネサンスの時代に現れたイエス・キリストはミケランジェロという操り人形芸術家を通してここに描かれているのはイエス・キリストであるということを示しました。それが私たち人間に対するメッセージということになります。そしてそれと同じ顔の人物を天井画のあのアダムの創造の絵の中に描きました。左上が壁画、右が天井画ということになります。この二人の人物の顔は同じです。イコール左がキリストですから右もキリストということになります。アダムなんかではありません。その証拠にもう一度この2枚の絵を見てください。ハンドジェスチャーに注意してください。
ハンドジェスチャーです。中指と薬指がくっついています。注意深くご覧ください。つまりこれはシグナム・マラノ、マラノの手です。隠れユダヤ教徒のハンドジェスチャーということになります。ユダヤ教徒たちはキリスト教の迫害を逃れて、密かにキリスト教徒のふりをしながらユダヤ教を信仰しておりました。そのシンボル的なハンドジェスチャーがシグナム・マラノということになります。後のイエズス会、そしてその前後のイルミナティのハンドジェスチャーということになります。このような形で隠れユダヤ教徒たちは自分たちはユダヤ教徒であることを示しました。シグナム・マラノです。つまりここに描かれている神はアダムなんかではなくてイエス・キリスト自身であったということになります。が、左がイエス・キリストであるとするならば、ローマン・カトリックにとっては誠にもってまずい絵ということになります。つまりこれはイエス・キリストと神が指と指を合わせようとしているような絵ではなくて、その新約イエス・キリストと神が手と手を離してたもとを分かとうとしている絵ということになります。イエス・キリストと神が分かれようとしている絵ということになります。だから右の神の周囲の人物をもう一度よく見てください。ここには笑いもなければ喜びもない。どの顔も恐れ、悲しみ、おののき、そして不安そうにイエス・キリストを眺めています。そして中央にいるエルシャダイと思われる神も何やら険しい表情をしています。これはキリストと神が指を合わせようとしているその瞬間の絵ではなくて、その新約イエス・キリストと神が別れようとしているその瞬間の絵ということになります。マラノ is a term used for those Jews living in Liberia who converted or were forced to convert to Christianity yet continued to practice Judaism in secret. The term specifically refers to the accusation of crypto-Judaism. Michelangelo Buonarroti was most surely One of the Maranos. もともとマラノスあるいはマラノという言葉はローマンカトリックの迫害を恐れカトリックに改宗したイベリア半島に住んでいたユダヤ教徒や隠れユダヤ教徒を意味したユダヤ教徒の別紙語、つまり軽蔑語として使われていた言葉です。イベリア、つまり現在のスペイン、ポルトガルのあるイベリア半島全体を言います。こうした隠れユダヤ教徒たちは互いの立場をハンドジェスチャーを使って教え合っていました。中指と薬指をくっつけたハンドジェスチャーです。それはともかくもミケランジェロ・ブアノルティも明らかにそのユダヤ教徒、つまりマラノスでした。広し林、浜松市、ジャパン。ミケランジェロが描いたとされるカペラ・システィーナの壁画です。この壁画は見れば見るほど謎めいた壁画です。まず最上部を見てください。ここに十字架が描かれています。イエス・キリストのシンボリックな
十字架ということになります。そして反対側にはローマのバトンが描かれています。権威の象徴としてのバトンです。職杖とも言います。なぜこんなバトンがこんなところに描かれているのでしょうか。もう一度ここを確認しておいてください。この壁画の最上部には十字架とそしてローマのバトンが描かれています。まあ、権威の象徴としてのバトンということになります。で、ここを確認しておいてください。左が十字架、そして右がローマのバトンです。指揮者が使うバトンも、まあ、指揮棒と言いますけども、あれもバトンです。最上部の形が酷似している点に注意してください。なぜこんなところにバトンを書いたかですね。で、検証を重ねてみます。この絵でまず気になるのがこの場面です。中央にイエス・キリストと思われる神が立っています。人間は小さく描かれています。神々はその 1.5 倍から2倍近く大きく描かれています。その両側を2人の人物が囲んでいますが、この2人の人物は視線こそイエス・キリストの方を向いていますが、何やら険悪な様相です。互いにいがみ合っているといった雰囲気ではないでしょうか。繰り返します。イエス・キリストを挟んで何やらいがみ合っているような雰囲気です。なぜミケランジェロ・ブラノテ、つまり1500年後のイエス・キリストはこのような絵を描いたのでしょうか。一般には最後の審判と言われていますけれども、本当にそうでしょうか。もう一度この壁画に戻ってみてください。この神、つまりイエス・キリストの向かって左側、右手を見てください。マラヌスの手をしています。シグナム・マラーノです。中指と薬指をくっつけています。別の壁画にも同じ指が表現されています。まあ、神と人間が手を合わせようとしているというふうに説明していますが、私林博はまさに人間と神が離れようとしている場面だと解釈しています。逆です。ともかくもこの中指と薬指を見てください。やはりシグナム・マラーノ、つまりマラヌスの手を表現しています。マラーノというのは隠れユダヤ教徒の別紙語でした。つまり、まあ、ミケランジェロなる操り人形芸術家を通して1500年後のイエスはここに描かれているのはユダヤ教徒であることを示したということになります。同じようにテータ像でもそれが表現されています。このマリアの向かって左側、右手を見てください。やはりシグラム・マラーノが表現されています。中指と薬指がくっついています。まあ、このような形で、1500年後のイエスは、ミケランジェロなる操り人形芸術家を通して、自分の姿勢を示したということになります。もう一度確認してください。神々はですね、皆シグナム・マラーノを表現しています。このハンドジェスチャーはイルミナティ、そしてその後に発足するイエズス会のハンドジェスチャーへとつながっていきます。が、奇妙なことにこのイエス・キリストの向かって左側に佇んでいる女性、つまりマグダラのマリアはサバジオスの手を表現しています。手を注意深くご覧ください。薬指と小指を曲げ、残り3本を軽く伸ばしています。サバジオスの手です。サバジオスというのは古代、トラシアンの神です。フリジアの、まあ、隣ということになります。トラシアンの古代の神です。これがサバジオスの手です。そしてそのハンドジェスチャーはバフォメットのハンドジェスチャーへとつながっていきます。バフォメットの両手を見てください。やはり薬指と、小指を曲げ、残り3本を伸ばしています。このようにしてハンドジェスチャーを通して、システナ礼拝堂の壁画とサバジオスと、そしてバフォメットがつながっていきます。まあ、今日のテーマではありませんので、この話はここまでにしておきます。
もう一度システィーナ礼拝堂の壁画に戻ってみます。で、この壁画はですね、ぐるっと時計回りに、地上から天井、そして審判を受けて、ふさわしくない人たちは、まあ、地上へ、地獄へと落とされていくというふうに一般に説明されていますが、ここにもやはり一文字の形で隠し文字が仕込まれていました。77と読むことができます。77というのは、ユダヤ・ゲマトリアによれば、つまりカバラ指数学に基づく、まあ、暗号によればですね、クライスト、つまりキリストを意味します。77はキリストです。そしてその横なんですけども、50と読むことができます。50と読むことができます。50というのはやはり、ジューイッシュ・ゲマトリアによれば、聖書のビブリカルという意味です。そしてその横、この2が厳しいですけども、まあ、あえて2と読むことにしました。その理由はこの後に続く動画の中で説明します。27、つまりケインと読むことができます。旧約聖書の中のカインです。で、この77、50、27をつなげて読みますと、キリストは聖書のカインと読むことができます。この2がやや厳しいのですけども、その理由は今言いましたように、もう少し後で説明します。つまりミケランジェロはこのような形で、ここに一文字の形でですね、いわゆる暗号を仕込んだということになります。そして今度はその次の段ということになります。まあ、ここにもやはり一文字が仕込まれています。まず分かりやすいのが中央やや左寄りの V と、そして中央にあります丸、すなわち O です。これ、まあ、V と O ですね。で、この V と O で、まあ、暗号が解けたわけですけども、その左にあるのは、私は I と読みました。 I、V、O、 そして右の T です。なぜこのような文字に読んだかについてもこの後に説明します。で、つなげて読みますと、イボットと読むことができます。これはボスニア語で Alive、 生きている、あるいは Life、 生命、命という意味です。ボスニアというのはアドリア海を挟んでイタリアと反対側にあった国です。カシナの戦いの中にある一文字について説明しておきます。Correction of my mistake. 間違いの訂正です。口述775027の解釈について、イエス、復活、聖書というふうに説明していますが、正しくはユダヤ・ゲマトリアによればですね、77キリスト、50聖書の27会という意味です。全体としては Christ isBiblical Cain、 つまりキリストは聖書のカインであるという意味になります。間違いを訂正しておきます。ここが今日の重要なポイントですから、もう一度簡単に説明しておきます。これがミケランジェロ・ボラノルティが描いたとされるカシナの戦いの絵です。で、そのコピーということになります。弟子が書き写したということになっています。この絵の中には左から775027という数字が隠し込まれています。一文字の形で、隠し込まれています。77ですね。そして5027です。で、この隠し文字についてですね、どういう意味かと言いますと、ゲマトリア、その中でもジュイシュゲマトリア、ユダヤゲマトリアに、よって読むとですね、77はキリスト、50はビブリカル、聖書のという意味ですね。そして27は、カインという意味です。カインですね。いわゆる、まあ、
まあ、聖書に出てくる会員ですけども、でもう一度並べてみますと、77はキリスト、50は、まあ、ベブリカル、聖書の、そして27は会員という意味です。でこの3つの単語を並べてみますと、キリストというのは聖書でいう会員のことだよという意味になります。そうした、まあ、伝言をですね、1500年後のイエス・キリストはミケランジェロという操り、まあ、人形芸術家を通して私たち後世の人間にこのようなメッセージを残しました。もう一人言います。77キリスト、50はビブリカル、そして27はケイン、カインという意味ですね。で口述、この続く動画の中では77、イエスというふうに言っています。それから50は、復活というふうに言っていますけども、そうではなくて77はキリスト、50は、聖書の、そして27が、カインという意味です。口述の動画の中では27聖書というふうに言っていますけども、それは間違いです。でその752を取ってですね、レオナルド・ダ・ヴィンチなる、まあ操り人形芸術家だったんですけども、そのレオナルド・ダ・ヴィンチはですね、67歳の5月2日に死んだということになっているわけです。もうそろそろ死んだことにしようかと言って、1500年後のイエスは、まあ、レオナルド・ダ・ヴィンチという、まあ、操り人形芸術家、すなわち捏造された芸術家からですね、遠ざかったというふうに私は林浩司は考えています。でこの77なんですけども、今言いましたようにユダヤのゲマトリアによればですね、キリストという意味です。で5足す2もやはり7になりますから、最後の7と付け加えますと77、すなわちキリストという意味がここから浮かび上がってきます。つまりこのような形で1500年後のイエスはですね、この絵の中にキリスト、キリストという文言も隠し込んだということになります。まあ、大変知識能力の高かったと言いますか、人間離れした知識能力をですね、まあ、このような絵を通して私たちに見せたということになります。それだけではありませんね。そしてその上の方にはですね、 I、V、その O、全体として目を細めて見ていただきますと分かりますけども、ここには O という字が隠し込んであります。そして T ですね、イボットです。イボットというのはボスニア語、すなわちアドリア海を挟んでですね、イタリアとちょうど反対側にある、まあ、国の言葉ですね。 ボスニア語で言いますと、イボットというのは alive、 生きている、もしくは life、 生命という意味です。ですから、まあ、このような形でですね、1500年後のイエスはミケランジェロという画家を通してイボットというこの言葉をですね、同じカシナの戦いの中に隠し込みました。中央左が、イタリア、そして右がボスニアです。イボット、すなわち生きているという意味です。すなわち この段階でですね、レオナルド・ダ・ヴィンチはまだ生きているというふうに解釈できるわけです。このカシナの戦いの絵が描かれた時にはまだレオナルド・ダ・ヴィンチは生きていました。それについての動画はこの後につなげておきますから、またご覧になってください。すなわち、まあ、あらかじめですね、レオナルド・ダ・ヴィンチの死亡日は設定されていた。すなわちその日にはレオナルド・ダ・ヴィンチの画家は死んでいなかった、イコール、1500年後のイエスは生きているという意味に解釈できます。1500年後のイエス・キリストはルネサンスの時代に現れ、ミケランジェロ・ボナノティという操り人形芸術家を通して自分の姿勢を示しました。その一つがこのカペラ・システィーナの中に描かれている壁画ということになります。でここに十字架を持った、まあ、イエス・キリストですね、そしてその右側にバトンを持った人たちが描かれています。なぜここに、十字架とバトンが描かれているかということですね。もう一度確認してください。十字架と、まあ、権威の象徴であるバトンということになります。その最上部が同じという点でですね、私はこれを、ローマ時代のローマのですね、いわゆる、まあ、権威の象徴であるバトンと判断しました。つまりこのような形で、まあ、両者をですね、対立させることによって、まあ、イエス・キリストは何かを私たちにメッセージとして残そうとしたということになります。そして中央にいるのはユダヤ教徒のイエス・キリストです。カトリックの、まあ、イエス・キリストではないということですね。そしてそのイエス・キリストを挟んで2人の人物が何やら対立関係にあるように見えます。ちょうど同じって言いますかね、等距離に2人の人物が描かれている点に注意してください。まあ、険悪な雰囲気であることが、まあ、この絵からもわかると思います。そしてこのイエス・キリストは先ほど言いましたようにシグナム・マラーのマランスの手を表現しています。
隠れユダヤ教徒のハンドジェスチャーということになります。後のイエズス会のハンドジェスチャーへとつながっていきます。現在のローマ法王はイエズス会出身ですから、こうしたハンドジェスチャーを随所で、見せています。ともかくもここに描かれているイエス・キリストは、少なくともカトリック教会といいますかね、いわゆるカトリックの言うイエス・キリストではないということになります。そして同じくいわゆる、まあ、ミケランジェロなる芸術家を通して、1500年後のイエスはこのピエタ像を通してシグナム・バラーノを表現しました。隠れユダヤ教徒の、まあ、ハンドジェスチャーということになります。そしてここに表現されているイエスは隠れユダヤ教徒だということですね。つまりこれがミケランジェロ行動ということになります。この大壁画を通して実はキリストとローマとは対立関係にあるということを示したということになります。そしてこのマグダラのマリアはですね、サバジオスハンドを表現しています。サバジオスというのは古代トラシアンの神です。そしてそれが、バファメットへとつながっていきます。バファメットイコール1500年後のイエス・キリスト説 by 林博士です。まあ、こうして、まあ1500年後のイエス・キリストはシスティーナ礼拝堂の天井画を通して私たちにメッセージを残したということになります。77は繰り返しますが、ジューイッシュ・ゲマトリアによればですね、クライスト、つまりキリストを意味します。そしてその横には号令、つまりベブリカル、聖書のとなります。でこの数字と先ほどのカシナの戦いの数字と比べていますと、次は2ということになります。775027と続きます。27の2はですね、旧約聖書でいうアベルとカインのカインということになります。そして、まあ、775027をつなげますと、キリストというのは聖書でいうカインのことだよということになります。そしてこのここにはですね、 V と O が読み取ることができます。しかし I と T は読みづらいですね。しかし歌詞の戦いの中に出ている文字と比較してみますと IVOT イコールイボット、すなわちボスニア語で生きているというふうに解釈できます。つまりイエス・キリストはまだ生きているという意味です。これが、いわゆる、まあ、ミケランジェロがですね、システィーナ礼拝堂の壁画を通して私たちに残した、メッセージということになります。すなわちミケランジェロコードということになります。最後にもう一度復唱してこの謎解きを終わっておきます。ここに7、次に7ですね、そして50、この5はですね、カシノの戦いの中に出てくる、まあ、5と大変似た似通った方法で描かれています。そして027、すなわち、キリストはビブリカルカインであると。そして下にこの I、この V ははっきりしますね。そして中央に O が隠されています。そして右の方に T が隠されています。 V と O が分かりましたので I と T をあえて I と T と読みました。そしてつなげますと、キリスト聖書の会員であり、そしてイボット、ボスニア語で生きているというふうに解釈できます。下がカシナの戦いです。やはり1500年後のイエス・キリストがミケランジェロ・ブラノティという操り人形芸術家を通して自分の姿勢をこのような形で示し、そして後世の私たちにですね、このようなメッセージを残したということになります。つまりこれがミケランジェロコードの内容ということになります。暗号を解くとイエスは聖書でいうカインだと、そして彼は生きているという意味に解釈できます。彼すなわち私は生きているというふうに解釈できます。というのもこれらの絵を描いたのは1500年後のイエス・キリスト自身だからです。すなわちイエス、すなわち私は聖書というカインのことなんだよ、そして私は今も生きているというふうに解釈できます。神ですから、まあ、死んだり生きたりということはないわけですね。今の今も私たちのそばに生きているということになります。これがミケランジェロコードの意味と内容ですが、その最上部の謎が残りますね。左に十字架、右に、ローマのバトンが描かれています。すなわちこのような形で十字架とローマとは対立関係にあることを、1500年後のイエスはこのシスティーナ礼拝堂の壁画を通して私たちに教えたということになります。
Michelangelo website writes about this, the expulsion of Adam and Eve in Capella Sistine, painted by Michelangelo Buonarroti, like this. The central pillar consists of the tree of life, wound round by a veiny serpent with a woman's head. To the left is another pillar made up of Adam and Eve in a mostly luxuriant setting with Eve holding the apple offered her by the female tempter in the tree. The other branch of the tree extends into an airborne avenging angel with a sword that points to the expelled ugly, veiny, aged figures of Adam and Eve who make up the right-hand column. This side of the scene is desolate. The whole scene is meant to be read from left to right, showing the consequence of Eve eating the apple from the tree of knowledge, leading to Adam and Eve's banishment from the Garden of Eden. ミケランジェロ祭とは、カペラシスティーナのアダムとイブの追放の絵について次のように説明しています。中央の木は生命の木で、女性の頭を持った蛇がそれに絡んでいます。その左側にもう一本の木があり、イブは誘惑しようとする女性によって差し出されたリンゴを手に持っています。空中には剣を持った天使がいて、その天使が年老いてみつぼらしくなったアダムとイブの方向を指し示しています。全体としては左から右へと流れ、知恵の木のリンゴを食べたイブの話からエデンを追われるアダムとイブの話になっています。簡単に言えば、左からアダムとイブ、中央に下半身が蛇の女性、そして右では天使が、その結果として年老いたアダムとイブをエデンから追い出している絵だというのです。天使はその剣で方向を示していると。が、本当にそうでしょうか。私、林博士の解釈は全く違ったものです。広し林、浜松市、ジャパン。では、画面を見ながら説明します。アダムとイブの追放の絵ということになります。左からアダム、これは問題ないと思います。その右にいるのがイブということになります。そして、中央の木に絡んでいる人物について、以前はリリトと解釈されていたようですけども、セントジェロームの翻訳したラテン語のバルガータ聖書によるとですね、リリトイコールラミアとなっています。ですから、ここに描かれているのは下半身大蛇の魔女ラミアということになります。そしてその右にいるのがカイン、アダムとイブの子供ということになります。そのカインの妻がアワンということになります。まあ、こういう構成ということになりますが、で、その上に天使がいます。で、この天使が問題です。一般説によるとですね、天使がアダムとイブにですね、剣で方向を指し示して出て行けと言っている様子だというのです。そこで剣をよく見るとですね、剣の先がアダムの首に突き刺さっているように見えます。つまり、この天使はアダムの首に剣を突き刺しているということになりますが、話がおかしくなってきます。そこでこの人物、右の人物をカインと捉えます。その理由はこれから少しずつ話していきたいと思います。つまり、この天使はカインの首に剣を突き刺しているということになります。話を先に進める前に、一つ重要な点について外堀を埋めておかねばなりません。これはレオナルド・
ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる岩窟の聖母ルーブル版です。この中央の女性に注意してください。この女性、一般にはマリアというふうに説明されていますが、このマリアの体とその背景にある岩が一体化しているのがわかります。明度を上げてみると風合い、色、そして描き方がですね、一致しているのがわかります。つまりここに描かれているマリアなる女性は下半身大蛇のラミアということになります。魔女中の魔女ラミアということになります。そのコンセプトは左下のミケランジェロの描いたアダムとイブの追放の絵の中に描かれている下半身大蛇の人物と一致します。つまりこのような形でダ・ヴィンチなる画家を通して1500年後のイエスは私たちにマリアイコールラミアであることを教えたということになりますが、ラミアというのはマリアという名前から作られたアナグラムであることも忘れてはいけません。わかりやすく言えば、ミケランジェロなる画家が描いたとされるアダムとイブの追放の絵の中の中央に表現されている下半身大蛇の女性はラミアイコールマリアということになります。以前作りました動画をどうかご覧になってください。マリア in Virgin of the Rocks painted by Leonardo da Vinci is Lamia, a child-eating monster. Wikipedia English writes about Lamia as follows. Lamia in ancient Greek mythology was a woman who became a child-eating monster after her children were destroyed by Hera. Hera also afflicted Lamia with sleeplessness so she would anguish constantly, but Zeus gave her the ability to remove her own eyes. Lamia was also used as a bogey word to frighten and discipline children. Maria in the painting of Virgin of the Rocks is Lamia with a serpent-like body below the waist, and Lamia is an anagram of Maria or vice versa. As you see here now, please notice that Maria has a monster-like lower half body. It is a kind of a tricky art. That is to say that she is half human and half serpent. But the question is this: why did Leonardo da Vinci paint such a painting? Though she looks very beautiful and elegant, she is a monster in this painting, as a matter of fact. But why? Why did Leonardo paint Maria as a monster?The answer seems to be very simple. Leonardo da Vinci was anti-Maria in the Renaissance, or he was anti-Roman Catholicism for some reason. By the way, please have a look at the angel sitting next to Maria. She is a male, as a matter of fact,But it is not a point in this video for today. She or he has three-fingered foot, which indicates that she is also a monster as well. You can recognize three fingers, but another one is a white leaf. It is also a kind of tricky art as well. In this way, Leonardo shows us that Lamia is a child-eating monster and
These two boys in this painting may be her food to eat. Lamia is or was eating human children. In this way, Leonardo or Jesus after 1500 years let us know that these two people are Lamia in one, in which Leonardo teaches us, don't judge people from its appearance, or don't judge God from its appearance. I, Hiroshi Hayashi, understand that this is a message from Leonardo to us humans. つまりこのアダムとイブの追放の絵の中に描かれている中央の下半身大蛇の女性はラミアイコールマリアということになります。そしてそのラミアの天使が剣を持ち右の人物の首に剣を突き刺しています。これがこの絵の基本的な構図ということになります。この赤い丸で囲んだ部分に注意してください。方向を示しているということですけども、果たしてこれが方向を示している剣ということになるのでしょうか。ではどうしてこれがカインであるかということを説明しますが、その前にミケランジェロ自身が大変重要なメッセージを私たちに残しています。ユダヤのゲマトリアについて説明しておきます。言うなれば暗号ということになります。言葉や単語を数字で表します。例えばキリストは77です。聖書のは50となります。そしてカインは27となります。このような形で単語を数字で表すということになります。でもう一度ここを見てください。キリストは77、ビブリカルは50、そしてカインは27となります。キリストは聖書でいうところのカインとなります。この数字をミケランジェロはカッシナの戦いの絵の中に隠し込みました。このカッシナの戦いの絵の中にはその数字が隠し込まれていました。左から775027となります。つまりこのような形でミケランジェロはですね、未来の人間、私たちの人間にメッセージを残したということになります。キリストというのはね、聖書でいうところのカインのことなんだよという意味になります。つまりカインこそが救世主イエス・キリストであったということになります。で、右から二人目がカインということになりますが、なぜカインなのかと疑問に持たれる方も多いと思います。右から二人目はカインです。その証拠がやはりカペラ・システィーナの壁画に残っていました。もう一度注意深く見てください。この人物の顔を注意深く見てください。そして左が最後の審判の壁画ということになります。この壁画の中心部に書かれているのが救世主イエス・キリストということになりますが、拡大して比較してみるとこの両者は違いがないという点で
私林浩司は同じ人物イコール救世主イエス・キリストと判断しました。皆さん自身の目でしっかりと確認してください。特にカインイコール救世主の鼻に注意してください。顎の様子も同じです。耳というのは個人差の大きい部位ですけども一致しています。そして髪の毛ですね。多少の年齢差は感じますが、この両者は同じ人物です。そしてカインにはヒゲがありませんでした。弟アベルを殺した罰によって誰にでも分かるように顔を落とされました。つまりヒゲを落とされたと私林浩司は判断しています。それがカインにつけられたマークということになりますが、それは今日のポイントではありません。ここで重要なことはカインイコール救世主キリストがマリアのエンジェルによって剣を突き刺されているという点です。なぜこんなことが起きたのでしょうか。それについての動画はこの後につなげておきますが、今一度ここに描かれているのが救世主であることを確認しておいてください。白い四角で囲んだ部分に注意してください。中指と薬指がくっついています。シグラムマラーノ、つまりマラヌスの手です。隠れユダヤ教徒の言うなればハンドジェスチャーということになります。ミケランジェロはそのハンドジェスチャーを使ってここに描かれているのは神ということを表したということになります。ついでながら右下のアダムの創造という名前がついている絵の中に描かれているアダムはアダムではありません。イエス・キリスト自身ということになります。顔が一致します。まあ、これも今日のポイントではありません。今日のポイントは考えるだけでもそら恐ろしいことということになりますが、中央の木に下半身を絡ませているのは聖母マリア、ラミアということになります。そしてラミアの天使が剣で救世主イエス・キリスト、つまりカインの首に剣を突き刺しているという点です。つまりここにマリアとキリストの底知れぬ、つまりは壮絶な生死をかけた戦いが表現されているということになります。もっと言えばシスティーナ礼拝堂のこのアダムとイブの追放の絵はアダムとイブの追放をテーマにしながら、実はその向こうで壮絶なマリアとイエスの闘争を表現した絵ということになります。まさしくイエスを殺害するマリアの絵ということになります。続く動画の中でさらに詳しく説明します。 Bye for now.